そんな奴らには制裁するしかないよね。それじゃあ行きます。はい、今回は4月2日と4月5日にあったアップデート内容をまとめて紹介していきたいと思います。それじゃね、早速見ていきましょう。はい、それじゃあ見ていきましょう。まずピッピちゃん、みろりちゃん、まいちゃんのアニメーションが新しくなりました。これが新しいアニメーションなんですが、なんかすごい可愛らしい感じになりましたね。すごいいい表情になりましたね。はい、これがまいちゃんの表情ですね。比較しないと分かりづらいと思うけど、だいぶ変わりましたね。可愛い。はい、でこれがピッピちゃんですね。はい、じゃあね、アップデート前はどんな表情だったのか見ていきましょう。はい、見て、すげえムスッとしてんじゃん。このみどりちゃんめっちゃ不愛想。何か嫌なことでもあったのかな。はい、まいちゃんの表情もこんな感じ。なんか無機質な表情で怖いんだけど。ピッピちゃんはこんな感じ。はい、比較してみると分かりやすいですね。アップデート前がどんだけ不愛想か。で、この不愛想な表情見たことありませんか。はい、そう、みんなが大好きいじめっ子たちと同じアニメーションがこの3人には使われていました。道理で不愛想なわけだよね。みんなはアップデート前とアップデート後どっちの方が好きですか。アップデート前って言った人はド M。 はい、次は料理部に入部した時にエプロンをつけるようになりました。それじゃあ早速入部していきましょう。よかったら入部しないかい。もちろん歓迎するよ。嬉しいよ。君は今からうちの正式な部員だ。君もきっとここが好きになるよ。はい、アップデート前はこの三角巾っていうのかなだけだったんですが、エプロンが追加されました。かわいいね。一応後ろから見るとこんな、邪魔すんなお前。はい、気を取り直して、じゃあね、このエプロンをつけたということで、せっかくなんでね、おやつを作っていきましょうか。2年ぶりに料理を作るぞ。はい、じゃあまず冷蔵庫からタコさんウインナーっぽいのを取り出して、もう足があるのに切っていく。はい、可愛い表情。そしてタコさんを切った包丁を洗わずに戻していく。で、冷蔵庫にタコさんウインナーみたいのを戻して、はい、オッケー。全然オッケーじゃない。頼むから包丁洗って。はい、完成しました。やんちゃん特製不衛生タコさんウインナー、可愛いでしょ。美味しそうでしょ。いらね。はい、次はアルファベットキラーチャレンジ中に機体をロッカーに隠した時、ヤンデレビジョンを見ることでどこに機体が入っているか一目で分かるようになりました。入っているロッカーにはオレンジ色で表示されるようになりましたね。はい、はい、次は砂糖の場所が料理部の部室から家庭科室に移動しました。この棚に入ってますね。でさ、これ見て、本当に今気づいたんだけど、料理部の部室の形変わってるよね。これサイレント修正か。これはやっぱり甘いちゃんが実装されるからなんでしょうかね。若干変わってますね。はい、次は部活の広告が掲示されたこの掲示板ですかね。この掲示板の後ろのボードが新しくなりました。はい、これがアップデート前なんですが、後ろのボードの色と縁の部分が変わりましたね。まあ分かりづらいんで比較して見てみましょう。アップデート前とアップデート後。はい、本当に細かい修正点ですね。はい、次は学校にある緑のロッカーのテクスチャが改善されました。全然見てもわかんねえ。はい、これがアップデート前ですね。なんか正直あんまわかんないね。はい、次は国語の能力をランク2以上に上げた時、先輩にラブレターを書いた時の効果が上がるようになりました。先輩じゃなくて心配って書いてあるね。それじゃあ早速心配にラブレターを書いてみました。
ちなみに今の国語のランクは5になっています。お、先輩がジロジロ見てますね。かわいい、なんか受け取ってなんか考えてますね。俺ってモテんなーみたいな感じで考えてんのかな。はい、見て、1回のラブレターで6まで上がりましたね。はい、次はこのギャルたちの中のこのピンクの子、桃色ココロちゃんですね。このピンクのココロちゃん以外を全員排除した時、もともといじめをしたくないココロちゃんは心を入れ替え、清楚系に容姿が変わるんですが、そのココロちゃんに話しかけても、見てこれ、めちゃめちゃ冷たい目してるでしょ。容姿が変わってもいじめっ子の面影が残っていたココロちゃんですが、4月5日昨日のアップデートで表情が柔らかくなりました。見てこのココロちゃん、めっちゃ可愛くない？はい、すごい細かい修正点ですが、やっぱりココロちゃんは本当はいいやつなんで、こっちの表情の方が合ってますよね。比較するとこんな感じ。はい、みんなはどっちの方が好きですか？はい、最後はバケツの水をぶちまけた時のモーションが変化したのと、一度に10個の水たまりができるようになりました。はい、じゃあまずこぼす時のアニメーションから見ていきましょう。はい、おー、バケツを横になんかシュールだけど、バケツを真横にしてましたね。ちなみにこれがアップデート前ですね。はい、何のアニメーションもなく、ただ水が下にこぼれるだけみたいな感じでしたね。はい、比較見てみましょう。おー、なんかやっぱシュールだな。はい、でさっき言ってたもう一つが、水たまりが一度で10個できるようになりました。これすごいよね、見てこれ、これはやばい、これは有能すぎる。はい、ちょっとケチャップでも試してみましょうか。よいしょ、ケチャップでもできちゃいますねはい、これができちゃうってことは、2年ぐらい前にやった教室を一面水浸しにしてみたをやるしかないでしょうね。え、これさ、めっちゃ楽じゃん、こんなすげえ楽だぞこれ快適快適。だってさ、2年前さ、この動画見たことある人多分いると思うんだけど、この時1回1回やってたからね、何往復したか分かんないぐらいやってましたからねこれどんだけ暇人なんだよ。それが今じゃこれだよ、めっちゃ楽じゃん。どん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 巻いていきましょう。うわ一瞬でできたぞ、これはいい。それじゃね、アホな生徒が集まるのを待ちましょうか。はい、何も知らずみんな授業を受けてますね。これ授業受けてる？携帯いじってね、みんな。そんな奴らには制裁するしかないよね。はい、廊下に導線引いといたんで、こっからぶん投げていきます。それじゃあ行きます。すごいね、綺麗だ。芸術は雷だ。一瞬にしてクラスメートをこんがり焼くことができましたねはい、という感じでした。それじゃあ行きます。あ、ドア閉めちゃった、ドア閉めちゃったし、なんか一人生きてるし、そいつに捕まるし、どういうことはい、という感じでした。それじゃあ次の動画でまたお会いしましょう。じゃあね。